皆さんこんにちは、キリアです。イース9続きをプレイしていきたいと思います。さあ今回はこちら、この鬼神街に続くグリムワルドの夜へ、まず行ってみましょう。さあではこちらでやっていきたいと思います。はい、怪人たちよ、黒煙だ。魔を撃て。さもなければ永遠の夜は明けることあたわず。人と魔の境界にて、このアトリウス、忌まわしき夜の始まりはすでに。くらえ、崩さぬ。やっぱ行け。じゃあ今行くぞ。逃しません。いい調子だ。負けちゃダメだよ。本気で終わらせる。そうだ、なんとか待ったのね。よし、さあこれでクリア。見事だ。素晴らしい活躍だ。この調子で頼むぞ。よし。ん？どうした？赤の王よ、監獄の金域に至ったようだな。金域？金域だと？古代種がいたところ？古代種がいた場所のことか。それは古代種だって。心するがいい。今やお前たちは真実の一端に触れつつある。アプリリス、てめえはシャトラールとつながりがあるのか？そうですね、シャトラールがこの怪人たちのこと、怪人の秘密を知っていそうな感じでしたけど。えって、いやいや、あなたも一緒、同じ場所にいたでしょ。団長さんは呪いについて何か知っている様子でした。そうですよね。シャトラール、聖国騎士団とやらの王様、その名は聞き及んでいる。直接面識はないが、共通の知己がいてな。そのものを介してシャトラールは情報を得ているのだろう。ああ、共通の知り合い。うむ、そのものは遠からずお前たちの前にも現れるはずだ。赤の王よ、残された時間はそう多くはない。見事真実にたどり着いてみせるがいい。残された時間だって？うむ、あの男が動き出せば。頼んだぞ、怪人たちよ。あの男、そのアプリリスとシャトラールの共通の知人というの人のことか、それともまた別の人か。準備を整えて挑戦しよう。さあこれでこちらの鬼神街の方に行けるようになった。こっち行ってみましょうか。お、バルドゥーク鬼神街。そういえば文化保護区で不思議な事件があったんですって。どんな事件だい？なんでも観光客たちがお化けを見たとかなんとか、百年戦争の兵士の亡霊だって噂もあるみたい。まあそんなことならすぐ父さんやロムンが動くはずさ。父さん？文化保護区はバルドゥークの貴重な観光資源だからね。妙な風評があればすぐに調査するはずだよ。でも守備隊も騎士団もなかなか怪人を捕まえられないじゃない。これはここだけの秘密の話なんだけどね、ロムン軍に不思議な現象を調べる部署が新設されたらしいよ。その一人が今バルドゥークに派遣されているらしい。ほう、お化け専門？なんでもロムン本国から来た優秀な人らしいよ。はあ、
うん、まあとりあえずいろいろ探索してみますか。人の話を聞いていきましょう。それ。おっと。ダルドゥーク文化保護区。あ、ここが文化保護区か。冒険家ってやっぱりこういうのが好きなのかしら。好きそうですね。ここは百年戦争時代の遺物がたくさん残されているの。戦勝記念碑やグリア人なら誰もが知る聖女ロスビータの像、百年戦争よりもっと昔の古い心臓なんていうのもあったのかな。ほう、もしかして詳しいのかい。え、全然、私も弟に教えてもらったの。あ、そうなの。ところでアドルさん、パークスさんの話は覚えてますか。ここでお化けが出るという話でしたけど、謎のお化けが文化保護区で観光客を襲うって話ね。おいおい、本当に調べる気かよ。調べなかったらしょうがない。さあ、ではこれでお化けに興味があるのかい。ああ、子供たちが怖がっている。よし、わっと、あ、イングリド。私は何も見ておらぬ。低俗な噂などに翻弄されてなるものか。これはお化けの話か。おい、そこの5人組。お、これはこれはお役人様、私たちに何かご用ですか。アドル・クリスティンという脱獄者を探している。あ、私です。赤毛の流浪者だが、お前たち何か知らないか。どんな些細な情報でも構わない。こいつまだ探してたのか。まあそりゃ探すでしょう。私に任せちゃって。はい。私たちにはちょっと心当たりがないですね。私はてっきりお役人様も噂のお化けを見に来たのかな。お化け？確かに騎士団から急に調査を押し付けられはしたが、私は見ておらぬ。影のお化けなど見たこともないわ。影のお化け。影のお化け。いいか、あれはアドルなる不定の輩が見せた幻覚、もしくは怪人とかいう不埒者のいたずらに違いない。この私にお化けなど低俗なものを見せるなどありえぬ。シャトラールめ、妙な仕事を押し付けおって。お、おいおい、大丈夫か。顔色が悪いみてえだぜ。今後ろにいましたね。なんでそれでアドルのせいになるんだ。やれやれ、相変わらずだな。アドルさんもとばっちりですよね。そうですね。ただ、さっき後ろはあれ何か走ってましたね、青い影が。拾ったぜ。はい、それ。これはこの像は大昔のものですね。聖国教が広まる前にグリアで信仰されていたっていう。これはノース教の神様の名前はなんだ。主神グリムニル。ほう。あなたは。ノース教の教えでは主に二中の神がいたとされているんだ。主神グリムニルと閉ざす者ルキ。その神々の果てなき闘争によって世界が成り立ってるっていう考えみたいだよ。ほう。でもそんな神様がいたのに、どうして私たちは聖国教なんでしょう。当時は二神の争いが世界に終末をもたらすって言われててね、それを避けるために聖国教に改宗しちゃったって説があるんだ。
それでその教えを変えればその終末はなくなることになるのか。それつるくない？なんか変ですよね。まあそれだけ影響力があって恐れられていたんじゃないかな。あとは国内を平定するために清国教の力を借りたなんて説もある。どっちかっていうとこっちの方が真実味があるかもね。なるほど。国を治めるために人心をまとめるために宗教を使うというのはなんか昔からありそうですもんね。神様なんてもともと人の都合で生まれたものかもしれない。だったら人の都合で変わることもあるんじゃないの。教会の司教あたりが聞いたら大慌てしそうなセリフだな。お、そろそろ薬の時間だから僕はここで。ほう、このあたりにお化けが出るって話聞いたことないかな。お化け、はい、そういう噂があって私たち調べに来たのよね。知らないのか。悪いけどそれについては期待に応えられそうにないかな。ほう、はい、どうもありがとうございました。今の子、以前からこの辺りで時々見かけますね。キリシャも見たことある。いつも車椅子に乗ってるから印象に残ってるんですよね。ほうほうほう。お？これは落とし物？さっきの子かな。なんだそりゃ、ノートみてえだが。さっきの車椅子の子が落としちゃったのかな。ノートの表紙には手書きで棺桶ノートと書かれている。棺桶ノート、なんだか不吉な題名ですね。そうですね。内容気になりますけど勝手に見るのは良くないですよね。でも名前も書いてないみたい。あ、そうか、さっきのことはまだ限らないから調べるためにも中を見るしかないのか。ユファはノートのページをめくり始めた。え、これってなんだ。箇条書きの文章がノートのページを埋め尽くしている。ロアル川で一日中釣りをする。祖父の残した本を2000冊読破する。ロイヤルレインのプディングをお腹がはち切れそうなほど食べる。これはなんだ、トゥードゥーリスト的な感じのもの。日記っぽくないですよね。これからやりたいことを書いてるんじゃないかな。あとはまあ今の子がもうすぐ死ぬ、あと余命いくばくもない命で、それで死ぬ前にこれだけはやっておきたいとか、そういう感じ。何のことだろう、日記ではない。よくわからないけど、やりたいことを箇条書きにしてあるのかも。そうっぽいですね。線で消してある項目は実現できたということでしょうか。結構実現してる。あと残ってる項目は、郊外にある祭祀場跡を見学する。世話になった人たちが安心して暮らせるよう努力する。音信不通のろくでなしを連れ戻してありがとうを言う。はあ、持ち主の名前が書いてあった。ジュール・ノア。ノアっていや、有名な医者の家じゃなかったか。はい、確か貴人街の一角にご自宅があったはずですが。そしたら届けてあげましょうか。はい、さあ、そしたらそちらの家に行きたいところですが、その前にちょっとこちらのこの像は何だ。特に調べたりはできないのか。ノア邸を訪ねるとストーリーが進行します。装備を整えておくことをお勧めします。装備は一応整っていますが、そしたらこれでノア邸訪ねてみましょうか。ごめんください。はい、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 と。そんなわけないわよね。ん、何か。ああ、すみません、どちら様でしたっけ。落とし物を届けに来ました。ジュール君ってこちらにいますか。あらあらあら、もしかしてジュール君の知り合いの方。はじめまして、ジュールの母のパルメです。
どうぞどうぞ、こんな場所で立ち話もなんですから。私たち。さあさあさあ、中へ入ってくださいな。ジュール君のお客さんなら大歓迎よ。なんかちょっと怖いぞこのお母さん。落とし物を届けに来ただけなんですが、あ、これがジュール君。ジュール君、お客さんよ。あ、やっぱりこの子。お客さん？さっきのジュール君にお友達が訪ねてくるなんて。それじゃあお母さんは張り切ってお茶を入れてくるわね。お母さん、私たちは。無駄だよ。あ？ああなると何を言っても聞こえてないから申し訳ないけど、少しだけ付き合ってくれると助かるかな。はあ。私たちは大丈夫ですけど。やれやれだな。ありがとう。でもどうしてここへ？落とし物があるんです。アドルはジュールが落としたノートを差し出した。それは、これを届けに来てくれたの？わざわざ悪かったね。いえいえ。でも中を見たみたいだし、お愛子かな。わかるのか。うん、どうしてそう思うんだ。誰かが開いたらわかるよ。小さい紙片を仕込んでおいたんだ。はあ、なるほど。それが落ちてなくなってるからね。正解はお姉さんの顔に書いてあったみたいだね。そんなことしてあったんだ。ガキが考えそうなことだぜ。ま、親切心でやったみたいだし、この辺で許してあげるけど。よし、面倒なのやめ。ん？ジュール君、君って何？ズバリ廃墟者君でしょ。ん？そうなのか。どうしてそう思ったの？声もどこかで聞いたことあると思ったけど、やっぱり年相応とは言えない、その話し方よね。おお。以前の白猫みたいに自分をごまかすつもりはないからね。白猫はそういえば口調を変えてましたもんね。ようにことさら正体まで隠す必要もないし。あっさり認めましたね。やれやれ、文化保護区で声かけたのは失敗だったな。いつかバレるとは思ったけど、バレたらバレたで面倒が多いよね。君ね、こうなったら面倒ついでにいろいろ聞くから覚悟しなさいよ。その車椅子は一体何なの？ああ、僕はもともと立つことができないんだ。はあ。嘘。怪人の時だけ動けるのか？病気なのか？まあそんなとこかな。小さい頃からずっと病弱でね。どうせ聞かれるだろうから先に言っておくよ。病名ははっきりしていない。バルドゥーク1の名医すら治療を投げ出した難病らしいよ。体が徐々に衰弱していき、成人前には死に至ると言われてる。本当に？残念だけど冗談は苦手なんだ。ただ怪人になった時は病状が和らぎ、体の自由を得ることができる。そういう意味では僕はアプリリスさんに感謝してるよ。はあ。そんな、やだ、君にそんな事情があったなんて。みんなにお願いがあるんだ。はい。同情は一切いらないし、僕に対する態度を変える必要はない。病気が理由で変に気を使われるのはもううんざりなんだ。もともとそんなに仲がいいわけでは、そうかもな、なかったですけど。そのちょっと言葉が足りなかったかな。補足すると、
自暴自棄になってるわけじゃないよ。こんな体だからもう覚悟ができてるんだよね。覚悟って？この年齢になるとその時がいつ来てもおかしくない、そんな状況で最後に体が自由になったんだからさ、せめて悔いを残さないよう精一杯生きようと思ってる。ただそれだけなんだ。ジューラ君、それでは私たちが拾ったあの棺桶ノートは？うん、死ぬまでに実現しようと思ったことが書き出してある。棺桶へ持っていけるようにって意味でそう名付けたんだ。はあ。その私に何か手伝えることはないのかな？そう来ると思ったよ。でもそういうのがいらないんだってば。うん、そうですよね。ですよね。そうでないと僕が病気を理由にわがまま言ってるだけになるだろう。自分の力でやりたいんだから放っておいてよね。言うね。君がそう言うなら口を出せることじゃないけど。まあ今まで通りにしましょう。そうそう、君の境遇に関係なく赤の王はお人よしなんだから。関わったが最後、観念しなさいよ。いや、そんなにこう病人を変に脅迫しないでよ。慣れ慣れしくするつもりはないですけど、余計なことだけはくれぐれもやめてほしいかな。うん、そうですよね。そうそう、みんなが調べてる文化保護区のお化けだけど。はい。あれ僕のことだから。お、異能か。どういうことでしょう？最近あそこの遺跡にいたずらするやつが増えてさ、現場を見かけたから異能でちょっと警告してたんだ。さっきも妙な役人が調査とか言って遺跡を傷つけようとしてたからね。これはイングリドさんか。たっぷりとお灸を据えておいて。廃墟者さん、ジュール君にまさかあんな事情があったなんて。それなりに覚悟を決めて腹をくくってるってことか。妙にすれたガキだと思ってたが加点がいったぜ。まあ今まで通りでいいんじゃないですか。さっき自分も本人も言ってましたけど、そういった気遣いを彼はやめてほしいのでは。そうですよね。はい、普段どユファできそうにないな。それにしてもノアさんといえば昔は名医として有名でしたよね。そうそう、ジュール君のお父さんも医者のはずだけど家にはいないみたいだってね。何があったんだろう。最初の母親のあれの様子からすると、お、スミノフノア、確か監獄に収容されてるはずだぜ。監獄に？それは何らかの罪を犯したということでしょうか。罪状がはっきりしないまま投獄されたらしいぜ。逮捕された当時、病弱な小さいガキがいたとも聞いている。そのせいで騎士団の中でも当時ちょっとした話題になったな。はあ、それで知ってるのか。罪がはっきりされてしてないのに投獄。なんだ、おいおい、この感じいきなり来やがったか。これは満月のグリムワルド。お、そして廃墟者来てますね。ジュール君もう気にするのやめようよ。振る舞わなきゃね。ねえ、はい、満月の夜を終わらせればまた門の障壁が消えるのかな。あ、そっか、外に出たいって言ってましたね。どうなんだろう、あの棺桶ノートに。そうかもしれないし、そうじゃないかもしれませんし。大変だと思いますけど普段通りよろしくお願いします。それはあんただ。ああ、よろしく。何やってんだこいつら。動揺しすぎです。やれやれ。アドル、
肩の力が抜けたところで始めるとしようぜ。はい。怪人たちよ、黒幻だ。赤き蒼月のもと、まつろわぬ魂たちの言い訳が始まる。果てなき夜の領域をかけ、呪われし力を持って魔をほふれ。さあ、勝ちました。そなたたちならやってくれると思っていた。見事な活躍だったよ。さすがに満月は手応えがあるね。かなり長かったですね。戦闘が激しかった分、体がきしんでます。よいしょ。なんかかわいい。調整が必要かもしれません。調整って今もラインドール夫妻がやってくださるんですか？ええ、人形の姿の時に。ロドリオさんはメリサさんが留守の時にしかやってくれませんが。きっとメリサさんにからかわれるからですね。はい、でもその時はとても大事に扱っていただいてます。ご夫妻に心配をおかけするのは私も。おっと、キリシャさん。え？おお、アプリリス。アプリリスさん。騒ぐな、大したことではない。でも腕が。ん？腕がどうなの？腕なら替えが効く。そなたは大丈夫か？あ、ひびが入ってるのか腕に。はい、私は何とも。申し訳ありません、私も油断していました。二人とも無事ならよい。あ、プリリスがなんか面倒見がいいですよね。満月をしのいだことで呪いに変化が起きるはずだ。前回は正門の障壁が解放され、外へ出られるようになりましたね。今回も行動できる範囲が広がってくれたら嬉しいかな。そうね、町へ戻ったら早速確認してみましょう。お？おっと、これはあれだじゃない、正門の方じゃないか、これは。さあ戻ってきました。西門の時と同じです。今度はどうやら正門の障壁が消滅したみてえだな。そうですね。はい、行ってみるわよ。あれ、でも行ってどうするんだ。何も特に。あ、でも外に出たいのか。間違いありません、正門の障壁が消えています。よし、これで町の南側に出られる。こうしていけばいつか自由になれる日が来るのかな。どうなんですかね、街を出てももう街の近くまでしか行けないんですよね。ただそれもいつか全部どうなんだ。そう思いたいね。本当にそうだろうか。そう思いたいね。どうだろうな。呪いは解けるかわからない。アプリリスさんは以前そう言ってましたね。そうなんですよね。こうして呪いによる枷がなくなりゃ解決へ向かってると思いたくなる。だが何のためにこんな仕組みが必要なんだ。はあ、そっか、こういう仕組みを作った理由か。私たちをグリムワルドで戦わせたいなら町に閉じ込めれば十分のはずです。もっと言えばグリムワルドに閉じ込めれば十分かもしれません。少しずつ自由を与えることでグリムワルド戦への意欲を高める。ほう、誰かのそんな思惑が見え隠れしている気もするかな。これは廃墟者、要するに俺たちをその気にさせる餌ってことか。ふむ、まあどことなく悪意を含んだやり方だよね。餌ってアプリリスさんの考えにしては違和感がありませんか。そうなんですよね、結構なんかこの怪人たちを大事にしてるというか、そんな感じですよね、アプリリスさん。
でクレロたちはもう勝手に自分たちが怪人にされたことでなんか恨んでいる感じですけど、クレロは怪人されたことっていうかこの呪いがあることを恨んでるのかな。そうよ、だってさっきもキリシャちゃんをかばってくれたわ。確かに最近の彼女からはそういう印象は受けませんね。最近だけなのか、どうなんだ、昔は知らないからな。そうか、別人って可能性はあるかもね。別人、呪いの仕組みを考えたやつが他にいるってことか。あ、そういうことか。アプリリスが変わったのかと思った。それってアプリリスさんに仲間がいるってこと？それはシュトラールとの共通の知人、仲間かどうかは知らねえが、シュトラールと共通の知り合いがいるとか抜かしてたな。そうですね。それじゃあその人が呪いを生み出したってこと？それはなんか短絡的な考えな気もするけど、まだ何もわからない。そうだね、決めつけるのは早い。でも以前よりは見えてきたんじゃない？まあおかげでこっちも効率的に考えを整理できたかな。答えを導き出すには情報が足りてないってこともわかったし、正門の障壁が消えたことでわかることもあるかもしれません。はい、さてそれじゃあ話も一段落したみたいだし、僕はそろそろ失礼させてもらうよ。ちょっと街を出る気なの？まあ街を出たいって言ってましたもんね。祭祀場へ行くのか、まあ行くんでしょうけど、あんまり首突っ込まない方がいいような気もするんですよね。このもう残された時間を自分のやりたいように生きていきたいでしょうから、あんまりあれこれ手を貸すよりはもう残りの時間自分自身で使わせた方がいいんじゃないかな。彼なら問題ないだろう。そうそう、かわいそうな病人扱いはやめてよね。そういえば棺桶ノートに郊外へ出たいって書いてたわね。そう書いてありますけど、それをわざわざ言わなくてもいいでしょ。ユハも郊外にある昔の祭祀場さ。以前アプリリスさんは呪いがこの地と関係あると言っていた。だから歴史を調べてみるのは無駄じゃないと思ってね。あ、でも呪いは解きたいんだ。ジュール、どんな場所なんだ。そうか、お兄さんは赤毛のアドルだっけ。やっぱり興味があったりするの、これは冒険家として。で、その顔は聞くまでもないみたいだね。すんごいキラキラした目してますね。そうか、一緒に来てくれるなら確かに心強いかもしれないな。あ、一緒に行っていいのか。はい、アドルさんには素直。そりゃあ僕は時間を無駄にするわけにはいかないから、効率的に行動できるならそれに越したことはないよ。なるほど。ついでにもう一つはっきり言っておくべきことがある。はい、僕は自分の呪いを解くつもりはない。え、さっき呪いを、あれは呪いの秘密を知りたいだけなのか。どういうこと。話した通り僕の体は呪いによって生かされているようなものだ。あ、確かに。少なくとも今の僕にとって呪いは必要なんだ。もし呪いを解く方法が仮にあるとするなら、同時に解かずに済ませる方法もわかるかもしれない。ふむふむ、僕が呪いについて調べるのはそういうことさ。なるほど。ちなみに俺も呪いを解くつもりはねえ。クレドも辻切りに役立ちますしね。もし仮に呪いを解く方法があったとしてもだ、そいつがこの全員を同時に対象とする方法ならば、俺とこの坊主は協力しないってことになるな。邪魔はしないのか、協力しない。呪いを解く解かないは意見が分かれると思いますけど、私は自分に何が起きたのかちゃんと知りたいです。ほう。そしたら自分はキリシャと同じ意見。どうなんだろうな。少なくとも今は目的が一致している。分かった、全てが分かるまでは協力する。でもその先については何も約束することはできないよ。はい、呪いを実際どうするかはその後で決めればいいことだわ。はい、こうしてみんなで行動するのは初めてですね。怪人全員集合ですね。さあ、ではこれで、
あんまり着てない私服を引っ張り出してきたんだけど、あ、これ常に怪人化してるのか。おお、なるほど、怪人化したまま変装するんだね。うん、みんなと一緒に行動するならこっちの方が便利だと思って。ほう、これならパルメさんも気づかないでしょうね。よし、それじゃあ出発するとしようか、アドルさん。はい、さあこれで、あ、メンバー決めるのか。そしたらこれどうしようかな。人形なんか入れたいな人形は入れたい。で、アドル主人公、ジュールが今これは変えられるのか。廃墟者の将だから変えられないかと思ったけど、変えることはできる。ただジュール、なんかこの中で一番地味だから使わないかなと思っていたけど、なんか話してて気に入ったな。そしたらユファと交換するか。ユファ結構あの攻撃力を上げる薬とかかなりつぎ込んでるんですよね。一人だけ攻撃力は400台、471まで上がっているんですけど、ただこれはユファ外すか。ユファ外してアドル、ジュール、アネモナで、これ属性がジュールとアネモナ被りますけど、で、アネモナのあの属性変えるアクセサリーを外すと今度はアドルと被ることになるけど、まあこれでいきましょうか。この3人でいきます。お、怪人廃墟者の異能シャドウダイブが使用できるようになった。シャドウダイブ、これは R2 を押している間影の中に潜ることができ、そのまま R で移動ができる。へえ、なるほど。いや待てよ、そしたらこれってこっちの方にずっと取れずにいたこの宝箱、向こうに宝箱があるんですけど、近づくとロムン兵に追い返される。これを R2 でシャドウダイブ、おお、うお、あ、これで R、 これ押しっぱなしでこう、あ、え、あ、ダメなの、え、この異能で取れるようになるのかなと思ったけど、そういうわけでもないのか。影、ここら辺からシャドウダイブダメか、まあいっか。そしたらこちらの、次はジュールと一緒に、今度はこっちのミリアンヌ平原、こっちへ行くことにしましょう。よし、そしたら今回はここで終わりにしたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。もしよろしければ動画の評価やチャンネル登録よろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。それでは。